こんにちは。今日は先日の続きです。朝焼けの中、漂白しているひなた。珍しい手嵐が見えますね。幻想的な朝焼けの風景です。いよいよ動き始めました。
箇所を移動します。いつもの高台にゴーを。あれれ、ドックに入るのかと思ったら岸壁に接岸するみたいです。ドックに海水が入っていたのでてっきりドック入りかと思ったのですが、この後別の船が入りました。最後までご覧いただきありがとうございました。